嘉手納基地について簡単な説明をいたします。基地に入るには申請許可が必要になります。この映像は基地の外にある道の駅嘉手納から撮影いたしましたが、基地内では限られたところでしか撮影の許可が出ないため、基地の全体を把握していただくために滑走路などを撮影いたしました。嘉手納基地は約20平方キロメートル、羽田空港の 1.3 倍、東京ドームの約425倍の面積があります。嘉手納基地は戦後旧日本陸軍航空本部中飛行場があったところで、現在は4000メートルある滑走路が2本あります。居住区には空軍に属する兵士や家族が約1万人近く生活しています。司令部や兵舎、通信施設、家族住宅、診療所があるほか、銀行、郵便局、幼稚園、小中高校、図書館、体育館、映画館、野球場、ゴルフ場、モール、スーパーマーケットなど米軍向けの支援施設が多数存在しています。本日はスーパーマーケットの様子を許可を得て撮影しましたのでご覧ください。アメリカのベースの中ではいろんな種類の昆布茶がこのように売っています。昆布茶ですね。これも下にあるのも昆布茶です。グアムかどっかに来たような感じですけど、ここもこんなような感じでアメリカ的に売っています。これは食用の種ですね。マンゴーとか、あとここのところにはサンフラワーシード、ひまわりの種とか、パンプキンシード、かぼちゃの種とか、いろんなものがこのような感じで売っています。アメリカのこれはゼリーですね。こんな感じでジェリーもいろいろ種類を売っています。こんな感じです。こんなようにキャンベルのシリーズですね。このようないろんなスープのシリーズがこんな感じで売っています。でスープも何でも大体ありますね。スープ関係の缶詰です。モンスタードリンクもこんなにいろんな種類がありますね。で、あとはアリゾナっていうお茶ですね。とか水もいろんな種類の水をこのように販売しています。ミネラルウォーター系がほとんどですけど、こんな感じでお茶も売っています。さすがアメリカ。デオドラントもこんなにいろんな種類があります。で、まあ、歯磨き粉関係もこのようにいろいろ売っています。リステリンとかそういうのもみんなアメリカサイズですね。あれ、アメリカではミルクのサイズも、ハーフガロンサイズですね。だいたい2リットルぐらい入っているものがこのように売っています。日本のサイズとはちょっと違います。これはミルクですね。完全な1ガロンサイズですね。1ガロンで、3.6 だったかな、リットルとしては約4リットルって私覚えちゃってたもんですからですけど、でクリスマスの近くだしですからエッグノッグも売っています。こんな感じでエッグノッグがいっぱい売っています。でこれがハーフサイズのミルクですね。こちらがこんな感じでミルクが売っています。アメリカではこんなようなサイズの七面鳥がゴロゴロ売ってますけど、これは日本のオーブンでは普通ほとんど焼くことができないサイズですね。こうやって、ね、アメリカの方では七面鳥を買って、パーティーをしたりします。オレンジジュースもこのような形で
ワンガロンサイズやハーフガロンサイズの、ものが売ってます。ハーフガロンで 1.89 リットルですから、約2リットルって私たちは覚えちゃってますね。で、いろんな種類のヨーグルトがこのように売っています。これがアメリカベースの中にある、ショッピングですね。こんな感じでビールから何でもアメリカのものが、販売されています。こんな感じでいろいろあるっていうことで、クリアレンスのものもあったり、いろいろこのところではアメリカ人の方たちね、まあ軍の人たちですねが買い物できるように、いろいろな商品が置かれています。